玄関から直接出入りができるシューズクロークを設けました。シューズクローク内部は可動棚となっており、お持ちの靴のサイズに合わせて自由に高さを変えることができます。また、棚の枚数を増やすことができますので、家族が増えても必要に応じてレイアウトを変えることができます。床が土間コンクリートタイル仕上げになっているため、床の汚れを気にすることなく、ゴルフバッグやベビーカーなどのアウトドア用品を収納することができて便利なので、多くの方がシューズクロークを間取りに採用しています。1階トイレはサブウェイタイル柄のクロスとグレーの壁紙を使い、ヴィンテージ感を演出しています。便器はパナソニックのアラウーノという機種を採用しています。流すたびに洗剤が流れ、勝手にトイレを掃除してくれる機能がついていて、お掃除の手間を少なくしてくれています。トイレ内には手洗い兼収納を設けていますので、トイレットペーパーのストックなど、トイレで必要なちょっとしたものを収納することができます。LDK の入り口にチェッカーガラスを取り入れることで、レトロな雰囲気をプラスしました。壁掛けテレビの背面をオールドブリックとすることで、 LDK 全体のデザインコンセプトをより引き立ててくれます。また、上部を建築家照明とすることで、壁面を柔らかく照らし、高級感を追加しています。モダンな間取りコンセプトプラスヴィンテージ風建材を利用することで、新しさの中にどこか懐かしさを覚えていただけるようなネオヴィンテージデザインを生み出しました。可能な限りオープンな間取りとし、家中どこにいても家族の様子が分かるように設計されています。また、オープンな間取りプラス高気密高断熱という家は、冷暖房効率に優れて省エネなだけでなく、家中をすべて同じ温度にして快適にすることができて、ヒートショックが起こりにくいなど、健康面でのメリットがあります。畳コーナーを小上がりとすることで、間仕切り建具がなくても緩く仕切られた空間演出をしています。また、床から30センチほど上げることで、ちょっとした作業の時に腰掛けることができたり、畳コーナー下部に収納を設けることができたりと、スペースの有効活用となるよう設計しております。間仕切りのない畳コーナーは、お子様のプレイスペースとしても目が届きやすく、ちょっと横になってくつろいだりするときにも使いやすいユーティリティ空間となっています。キッチン上部の天井を少し下げることで、キッチンの特別感を演出しつつ、
下げた部分を木目にすることで LDK 全体のヴィンテージ感、落ち着いた感じをさらに高めています。キッチンにはパナソニックのラクシーナを採用しています。この機種はキッチンの前面にコンセントを設けることができ、作業スペースでハンドスプレッダーやミキサーなどを使うときに便利です。またシンクと作業スペースを人工大理石とすることで継ぎ目をなくし掃除をしやすくしています。食器棚の上部をオープンな釣り戸棚とし、抜け感とレトロ感を演出しています。キッチン背面にパントリーを設け、内部を可動棚とすることで2リットルペットボトルや食材のストックなど片付けるものの高さを気にすることなく使い勝手のいい収納とすることができます。勝手口から外部へのアクセス1段目を建物内部に取ることで下足を家の中に取り込めるので、雨の日にサンダルなどが濡れることを気にしなくてもいいので便利です。ただし断熱的に特別な配慮をしていないと土間から冷気が上がってきてしまいますので注意が必要です。洗面化粧台はワイド 900mm の三面鏡タイプを採用しています。三面鏡内部は全て収納となっており、コンセントもついているので電動歯ブラシやドライヤーなどを収納するのに便利です。ユニットバスは保温浴槽となっており、沸かしたお湯は4時間経ってもたったの2度しか下がらないため、追い焚きや足し湯をすることなくお財布にも温かいお風呂に入ることができると言えます。また浴槽は人工大理石となっていますので汚れがつきにくく、お掃除の手間を省くことができます。ユニットバスには浴室換気乾燥機がついているので、雨の日に急いで洗濯物を乾かす時などに便利です。キッチン水回りが回遊動線となっており、ご家族の動線と家事動線を別にすることで使い勝手のいい間取りとなっています。回遊動線の中に収納を設けることで日常使う掃除道具や救急箱、書類などを取り出しやすくしまいやすい収納とすることができます。LDK の南側には吹き抜けを設け、冬でも日照を直接取り込むことができ、明るさと太陽熱を効率よく取り込むことができます。また LDK に吹き抜けがあることで LDK の開放感を演出しています。建物全体を高気密高断熱とすることで吹き抜けを通し熱の上下動を起こし、1階2階とも温度を一定とし、家全体を快適な温度にコントロールすることができます。階段をスケルトンとすることで南側に階段を設置することが可能となり、階段部分の視線が抜ける距離を長く取ることで LDK の広がり感を演出しています。またブラックの階段手すりにすることでヴィンテージ感をより強めています。階段と同様、透明なパネル、ブラックな手すりにすることで吹き抜けの開放感とデザインコンセプトを
より強く引き立てています。子供部屋の大きさは6畳で統一させ、勉強机、シングルベッド、本棚などを置いても使い勝手の良い施設としています。少なくとも 5.2 畳程度は確保したいところ、6畳確保していますので、子供部屋以外の書斎や個人部屋としても使いやすい大きさとしています。子供部屋には珍しくウォークインクローゼットとなっています。一般的に女の子の方が洋服やアクセサリーなど男の子より片付けるものの量が多く、どちらのお子様でも使いやすい収納の広さとなっています。北側の窓だけは一年中照度が変わらず、一定の明るさを得ることができることと、窓から出入りする熱を考慮して東側をあえてウォークインクローゼットとしました。熱環境を考えた場合、南側以外の窓は小さいほど有利で、窓なしに近づくほど住宅の燃費が良くなり、冷暖房費を抑えることができます。パンツやジャケットなど丈が短いものをハンガーパイプにかけた後、その下側に整理タンスなどを置くことで収納力を増やすことができます。平面上だけで考えるのではなく、立体的に収納を考えることが収納力を高めるポイントです。2階にもトイレを設けることで朝の混雑を分散させることができ、いちいち下に降りなくてもいいのがとても便利です。寝室の広さは書斎スペースも含めて 9.7 畳設けていますので、キングサイズのベッドを置いても十分な広さを確保できます。寝室の西側や書斎の正面に窓を設けず、西日を極力建物内部に取り入れない設計とすることで冷房費の削減に考慮しています。寝室のウォークインクローゼットは3畳とすることで、大人2人分の衣装や小物を衣替えせずに十分収納することができるスペースを確保しています。ハンガーパイプの上部に棚を設置し、替えの布団やバッグなどが収納しやすくなります。寝室の奥には書斎を設け、書斎のクロスを一面グレーとすることで大人っぽさと落ち着きを演出しています。また寝室に書斎スペースを設けることでテレワーク時にもお子様に仕事の邪魔をされることなく、落ち着いて仕事をすることができるようになります。
寝室には南側に面したバルコニーを配置し、上部に屋根をかけることで不意な雨にも対応しています。1メートル以上乃木が出ていますので、少々の雨であれば干しているものが濡れることを心配しなくても OK です。設置基準を上回る断熱性能があるこのモデルハウスは、建物中心に吹き抜けを設けることで14畳のエアコン1台で40坪弱の建物全体を十分温めることができ、エアコンの台数を減らすことができますので、イニシャル、ランニング、両コストを下げることができます。また、照明についても雰囲気を損なわぬよう機種の選定に気を配りました。まだまだ見どころが満載の大鳥ホーム新モデルハウスにぜひご来場ください。